はい、どうも、こんにちは。今回また、殺人探偵、ジャック・ザ・リッパー、続きからやっていこうかなと思います。前回は、まあ、新しい章が始まって、ちょっと、まあ、警察の間でね、警察の間で、ちょっとグリーン・メイスを追うのはやめようと。グリーン・メイスを追うことはやめようってなったんだけど、このハリー、熱い男がハリーが、いやいや、それはできねえと。お前、それ警察の上層部にお前、無理やり潰されてるだけじゃねえか、つって、まあ、ハリーが一旦ね、辞めたっていうか、まあ、正式に辞めたないんだけど、まあ、抜け出したと。で、そして、アーサーのとこに向かった。で、そっから、ま、タッグを組むんじゃないかってところで前回終わりました。じゃあ、続きからやっていこうか。そうだな。だが、グリーン・メイスンは一般市民に溶け込んでいる。うん。表向きの顔なんてどうとでもなるだろうぜ。確かに。ハリーさんは、どうやってこの3人に目星をつけたんですか？うん。ここ最近、ロンドンで自然死。事故死した有力者を洗い直してみたんだ。特に事件性もなく問題なしとして処理された案件についてな。お、いいね、つけどころがいいね。そいつら全員が共通の会合に参加していたことを突き止めた。うん。会員制で参加者の推薦がねえと入れねえ会合だ。お、それはまた怪しそうですね。推薦したやつだな。だろう。探りを入れてみたんだが、アドラメリクもその会合に参加していたらしい。しかも主催者側、艦隊する側でだ。怪しいね。アドラメリクが？ちょっと面白かったね、今。急に変わったもんな。アドラメリクが？その会合がグリーン・メイスンのメンバー同士の交流に利用されている可能性が高い。確かに。というのが俺の見立てだ。おそらく死んでいった連中っていうのは招待されたが協力を拒否したんだろう。うん。だから秘密裏に消された。怖っ。会合の参加者を洗っていけばグリーン・メイスンに近づくことができるはずだ。うん。そして3人は全員その会合の参加者ってわけだ。ちょっと怪しいね。怪しい連中は他にもいるが、俺一人じゃ手が回らねえ。そこでお前の出番だ。お、なるほど。ロンドンで開業している探偵はアーサーだけというわけではない。ハリーなら他にも情報屋のつてはあるだろう。しかしグリーン・メイスの話ができる探偵となると、アーサーを置いて他に二人といないだろう。言っておくが、秘密結社なんてよくわからねえ相手だからな。それなりに危険な仕事になるぞ。最悪警察に捕まっちまうこともあり得る。それは慣れてますから。まあまあ危険な仕事やってきたからな。冗談を飛ばす余裕があるのは結構だ。うん。アーサー、この件はお前を見込んで頼んでるが、断ってくれてもいい。だが誰にも言うな。特にどこかの堅物警官にはな。シャーロットのことかな。むやみには言いませんよ。うん。だけどハリーさん、どうしてそこまで。言ってやれよお前、市民のためだ。不思議か。まあ俺の印象なんて不良警官、適当なやつ、そんなところだろう。いえ、熱い人だとは思ってました。うん。だけどどうしてこの調査は、あなたにとっても危険なはずです。確かに。さーてな、お偉いさんからの命令ってのにイラついてんだ。俺は押さえつけられると反発したくなるのさ。ちょっと熱いね。邪魔さないでください。好きだわ。警察を辞めてでも悪党を追うなんて思っても実行しませんよ。まあまあまあ普通は、ね、お前さんが言うかね。自分から荒ごとに突っ込んでいくくせに。そうだな、どんな手段を使っても悪党を許しちゃおけねえ。それが俺の目指す正義ってやつだ。じゃあな、探偵、頼んだぜ。シャーロットはあれなんだ、手段は選ばないわけじゃないもんな。ね、どんな手段を使ってでもってわけでもないもんね、シャーロットはね。ただ悪を許さないってだけで。警官を辞め、探偵を巻き込んででも調査を続ける。ハリーの熱意にアーサーは少なからず共感を覚えていた。まあ似てるとこはあるよね、確かに。アーサーはまずハリーから提示された捜査対象の一人、オーブリー・パッテンについて、調査を開始した。一見すると、普通の大学教授だが。うん。ジェームズの件もある。あの時の連中は依頼人を装って接触を図っていた。うん。だったら今回も何らかの形に偽装しているはずだ。彼に会いに来る人、日用品を買っている店の常連、
全てが調査対象になりうる。確かにこれ3人の共通点があったらね、共通に関わってる人がいたらその人もまた怪しくなるからな。アーサーは捜査対象となっている3人について順番に調査を行い、連絡を取っていると思しき相手をリストアップしていく。は？結果、ハリーから提示された3人に共通の知り合いがいることが発覚した。ルイス・エマーソンと呼ばれる男だ。大学教授、オーブリーには元生徒、開業医セオには患者、建築士のパーシーには家の施工依頼。会う相手によって立場を変えてるが、ルイスが患者である可能性は高いな。続いてアーサーはこのルイスに目標を変更し、尾行や聞き込みによって行動を観察していく。また来たの、ここ危ないよ。すると自宅でも職場でもないテムズ川脇にある倉庫に出入りしていることを突き止めた。テムズ川脇をさ、テムズ川周辺をさ、警察はちょっと頑張ってよ。あ、でももうあれか、止められてんのか。こんなところで何を。もうテムズ川が拠点じゃん、じゃあもう。見ろよ、次々と人が集まってきてるぜ。は？中入ってんじゃん。アーサー中入ってんじゃん。倉庫には見張りまで立てて警戒をしており、労働者がこっそり片隅の倉庫で寄り合いをしているにしては物々しい雰囲気を醸し出していた。飲み会でもしに集まったって雰囲気じゃねえな。グリーンじゃない。でもネクタイが、ネクタイがグリーンじゃないぞ。グリーンメイスンの開口だ。まあ状況から見たらそう思えるけどよ、証拠はねえよな。確かに。それなら直接乗り込んで証拠を掴んでやる。危ない危ない。待て待て、お前はグリーンメイスンに面が割れてるんだ。あんまり目立つ真似をするんじゃねえ。なんだ、随分と消極的だな。消極的というか賢いんだよな。ジャックは。こういうのは積極的って言うんじゃねえよ。無謀って言葉知ってるか。本当だよ。せっかく不良警官と連携してんだ。ここは慎重にことを進めた方がいいと思うぜ。確かに、僕が先走ればグリーンメイスンから反撃、あるいは警戒されて痕跡を消される可能性がある。まあ、それ言われて気づくのやめろお前。人から言われて気づくのやめろや。それぐらいわかるだろ普通。そうだな、今は深入りせずに一旦ハリーさんに情報共有を行おう。コツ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 やっていかないと。それがいい。何せ相手はうさんくせえ秘密組織だ。変にこっちが動いていることを相手に悟らせる必要もねえだろう。アーサーはハリーから依頼された3人と彼らと共通の知り合いであるルイスについて、そして物々しい雰囲気の習慣についてハリーに報告した。そうか、そこまで分かりゃ十分だ。ハリーどうすんの。あれがグリーンメイスンの会合だという確たる証拠を得られればよかったんですが。いや、そこまでする必要はねえよ。それが元でお前さんが消されてもしたら寝覚めが悪いしな。まあ、あとはこっちでやれよ。もともと俺が連中をしょっぴくところまでやるつもりだったからな。大丈夫かお前、でも警察じゃないじゃんもう。ハリーさん、連中の確保に向かうなら僕も協力します。あ、なんでだよ、追加の依頼料は出ねえぞ。グリーンメイスは僕にとって母の敵でもあります。それに警察に圧力をかけるような奴らがロンドンにのさばっているなんて見逃せません。お前面白いじゃねえか。ああ、違った。普通の人だった。お前さんには別口の剣を割り振りたいんだ。それがエドガーじゃないの。別のですか。警察側の調査じゃないの。そうだ。今回の奴らが外れって線もあり得る。こっちは頭数が少ねえからな。効率よく分担していかねえとうまく回らなくなっちまう。違いそうだな。それはそうですわ。不満そうにすんな。連中の調査をするのも重要な役割だ。ルイスは氷山の一角だろう。なら俺たちは足を止めちゃいけねえ。一角だろうと削り続けてりゃいずれそこが見えてくるんだろう。わかりました。まあどうしてもやべえってなったらお前さんも呼ぶかもしれねえ。その時はよろしく頼むぜ。お、どうすんの。しかしそれ以降はハリーがアーサーの元を訪れることはなかった。ハリー消されてんじゃん。
アーサーは針の行方について独自に調査を行った。足で集めた情報だけでなく、新聞やラジオなどからも針に関する情報が得られないかと探ってみた。しかし得られた情報はロンドンの排水溝が詰まった話、窃盗団が逮捕されたこと、新たに発生した連続殺人事件、そして線路に立ち入った人が汽車に轢かれた事故。ハリーの行方を探る手がかりになりそうな情報は得られそうになかった。ハリーさんが言い残していった人物たちは、特にグリーンメイソンとの関連は見受けられなかった。まさかハリー消えるの、ここでもう。この消え方はないだろう。それに、ハリーさんからの連絡が途絶えた。拠点にしてるって言ってた住所はもぬけの殻だ。やばいな。くそ。あ、やはりハリーを手伝うべきだったのでは。ハリーはすでに殺されてしまったのでは。まあこれはどうだろうな。どっちも一緒な気がするけどな、別に。まあでも俺が直感でそのハリーと連絡が途絶えてしまったって聞いて直感に思ったのは、どっちかっていうとやっぱ下だよな。ハリーさんはグリーンメイスによって消されてしまったんだろうか。まあまあそういうことだよ。かもしれねえな。警察を辞めてまで調査を続行してくる警官なんてのは、相手からすりゃ相当めんどくせえはずだからな。アーサーが思い悩んでいると、来客をつけるノック音が鳴り響いた。アーサー、お久しぶりです。は？シャーロットです。お前シャーロット、今開けるよ。やめろ、待てよ、待て、変声機かもしんないぞ。シャーロットだ。あの、お元気でしたか？まあまあ、それなりに元気でした。探偵事務所を訪れたシャーロットの表情は、ロンドンの曇り空と同等か、それ以上に曇っていた。いい表現だな、それ。ロンドンの、ねえ、表情は曇っていたで終わればいいのに、ロンドンの曇り空と同等か、それ以上に曇っていたっていいな。いい表現するな。シャーロットもハリーと同様、グリーンメイスの件で捜査をしていた身の上だ。しかし捜査は中止となり、さらにハリーが警察を辞めている。心理的に耐えることが、じゃあ、ることが次々と起こっているのだ。シャーロットも気が気でないのだろうと、アーサーは読み取っていた。おかげさまで。座ってくれ。お茶でも入れるよ。うん、いえ、警ら中ですので、お構いなく。ただ、その、少し伺いたいことがありまして。ハリーさんですか。どうかした？ここまでははっきりしないシャーロット、ここまではっきりしないシャーロットも珍しい。アーサーは彼女の言葉を促すが、なかなか要件を切り出そうとはしなかった。しばらく言葉を濁した後、シャーロットは意を決したように顔を上げた。あの、今晩お時間をいただけないでしょうか。ちょっと何誘ってんの。ちょっと。お時間いただいたな。あっさり言ったな。シャーロットから誘われたのはパブでの食事だった。ちょうど仕事終わりの時間帯のためか、あちこちのテーブルで笑い声が上がっている。しかし席に着いたシャーロットの表情は暗く、とても和やかに談笑するような雰囲気ではなかった。ハリー先輩が辞める一件があってから、署内の空気が悪くって、みんなどこかよそよそしくて疑心暗鬼になっています。トップのエドガーが疑われちゃうとね、もうそりゃそうよ。トップが疑われたらもうその組織はもうね。彼女の話によると、ハリーが怒りに任せて内通者の可能性を暴露したため、署内には不穏な空気が漂っているのだそうだ。ハリーはそのまま警察を辞め、エドガーは何を聞かれても機密事項だと突っぱねる。それらの出来事が警官同士の信頼にも齟齬をきたす形となって現れていた。それにエドガー警部も気落ちしていまして。エドガー、ハリーさんは警察を辞めてるし、警部は誘いにくいだろうからな。僕にお鉢が回ってくるわけだ。まあ相談相手としてね。店のカウンターに腰掛けてからというもの、アーサーはシャーロットからの仕事の愚痴を聞かされていた。グリーンメイスの件は他の警察官には秘密のはず、シャーロットが愚痴を言うことができる相手は必然的に限られていた。アーサーは手にしたエールで適度に口を湿らせながらシャーロットの話を聞いていた。ハリー先輩のことを疑っている人もいました。普段の素行が良くないから信用しなかったりとか、あの人は本当は熱い心を持った
いい人なのに。まあある程度ね、なんか近い関係じゃないとわからないものもあるよな。へえ、そうなんだ。うん。最近のハリーさんについては何か知ってるかい？ハリーから依頼を受けて調査していたことはあくまで秘密。それでもハリーの行方を探ろうとアーサーはある種の釜掛けのようにシャーロットに問いかける。わかりません。元の家も引き払ってしまったみたいで、うん、辞める騒動があって以来一度もお会いしていないんです。そうか。とりあえず彼が死体になって川に浮かんでいたという事態にはなってないみたいだ。まあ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 、まあ、幸いにもね。まあそれこそ秘密裏に処理されちまってる可能性もあるから安心はできねえな。まあそれもありえるよね。非前者事故死を装って消されていたならばハリーも同じ目に遭っている可能性はあった。それで最近は死刑では何を？刃物を用いた連続殺人事件が発生しているのをご存知でしょうか？また連続殺人かよ。それは連日新聞に記事が躍り、ラジオで被害が叫ばれる一般人を狙った凶悪な事件である。夜間に行われる連続殺人事件、新聞でもラジオでも随分と報道してるけど、あの件の担当になったのか？第一章も連続殺人だったじゃん。またじゃん。グリーン・メイスンが絡んでいなくても事件は起きます。うん。今はそれに対処するしかありません。市民の安全を守ることが警察の仕事ですからね。うん、というのは分かってますが。そんな伸ばすことじゃないだろう。はあを、はあっていうため息を、はあ、はあって踊ったな。そうだよな。そりゃそうだろう。必死で捜査してた事件が横槍のせいで中止になったんだ。まともな刑事なら愚痴を並べたくもなるだろうに。探偵事務所に来た時のハリーさんはむしろやる気が出てきたって顔してたけどね。うん。だからこそ警察辞めてまで動こうとしたんだろう。ああいうやからは何をしでかすか読めねえんだよ。しでかすというよりは彼の場合はしでかされたのではないか。アーサーはエールを飲みながらそんなことを考えていた。は？不意に大きな音が響いてアーサーは驚く。それはシャーロットがグラスを置く音だった。ハリーの行方について考え巡らせていたアーサーは彼女がすでに大量の酒を飲んでいることに今になって気づいた。そうだアーサー、聞いてくださいよ。あ、ちょっと酔っちゃってね。この間ケーラ中にからかわれたんですよ。やばいよ、愚痴がエスカレートしていくぞ。君がかい、なんて言われたんだ？ほら、強盗だとか殺人だとかどれだけ検挙してもなくならないでしょ？なくならないですね。それでロンドン死刑は役立たずだとか、もっとしっかり仕事しろだとか。やめてやめて、あんま愚痴やめて。公共の場で警察が愚痴のやめてくれよ。ちゃんとはやってますよ。バレるバレる。ただ私たちってどれだけ言っても後手にしか回れないんですよ。事前に事件を予知できたらそれは予知能力者です。まあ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 、確かにそうかもしれないけど、犯罪の予防が大事なのは知ってますし、そのために自主的に夜の見回りしてますし、私頑張ってますし。いいね、三段活用。寿司寿司寿司のマスシマスシマスシの三段活、三パターン出てきたね。それなのに、それなのに役立たずなんて言われるのは悲しいです。まあでもね、実際に実績を残さないとね、役立たずと言われてしまってもしゃあないんだよ。頑張ってるのね。家庭を大事にするか結果を大事にするか。家庭を大事にしてる人あればシャーロットを褒めてくれるよ多分。シャーロット、うん、ねえ少し落ち着こうか、うん、制服姿の君がパブで叫ぶのも良くないと思うよ。まあ警察の評判が下がっていくぞこのままだったら。なんだシャーロットの様子がおかしい。ガキなのかマスカ、本当にこりゃまずそうだ。相棒、すぐに席を立つんだ。府警はここに置いてけ。そんなにやべえの？なんでだ。いいから早くしろ。手遅れになっても知らねえぞ。そりゃあ事件が起きる前に解決するのが理想ですけど。声が大きくなってきたな。やりたくてもできないことじゃないですか。はい。だからこそ理想に近づけるよう日々切磋琢磨してます。うん、分かった分かった。お前の頑張りも分かったから、とりあえず帰ろうぜ。頑張ってるからって成果が出るとは限りません。うん。でも頑張らないと成果は出ないんです。うん。だから
私は頑張ってるんです。だったら頑張ってる間に、頑張ってるいつかに成果は出るから、耐えるしかないんだよその間は。ねえ聞いてますか、アーサー。今すごいな、ピュンって動いたな今。うん、もちろん。逃げろ逃げろアーサー。詰められたサイの呼気からは強い酒の香りがした。シャーロットはどうやら相当な酒豪のようであった。そしておそらく今の状況は絡み酒であろう。アーサーの推測はそう導き出していた。くそ、このふけ相当酒癖が悪いぞ。めんどくせえな。ああ、そうだ、こないだディーキンス、あ、同僚なんですけど、ドーナツとコーヒーが好きって言い出したんですよ。まあまあいいじゃんいいじゃん。ありえないじゃないですか、英国人ならスコーンと紅茶ですよね。どう思います、アーサー。その決めつけは良くないよ、偏見だもんそれは。どうでもいいんじゃないか。ああ僕は紅茶派だな。シャロットは私、うん、私ですか、うん、そうですね、お酒って言うんじゃないの。お酒、ほらお酒がいいです。もうビンゴビンゴ、マスターおかわり。もう冴えてんな今回は。あいよ、酒が読めて、酒がじゃない、先が読めてるわああすまない、手遅れみたいだ。これは気が済むまで解放されそうにない。くそ、騙されたな。なんて鈍いやつだ、俺は知らねえ、何も聞こえねえぞ。ほんと鈍いからな、朝は。お酒はいいですね、染み渡りますね。それでですね、この間のことなんですが。もう警察ってバレてんだからやめてくれ。うん、うん、わかった、今日はとことんまで付き合うよ。まあさ、いいやつだなお前。大変だな。マスター代わってください。ねぎらうような、そして同情を含んだマスターの言葉を背に、アーサーはシャーロットの絡み酒に付き合うことを決めた。だるマスター、フィッシュ&チップス追加で、タラータラータラッタッタラー。あ、でもあれだな、ちょっとあれだな、いつものプルプルじゃないもんなこれ。ちょっとちょうどいい入れ方してるもんな。今は何時だ、どうして僕はグラスを握りしめてるんだ。酒強っ。おい、生きてるか相棒、いつまで焼け酒に付き合ってんだ、そろそろ切り上げて帰ろうぜ。帰れないんだな、アーサーは性格上。ああごめん、さすがに僕はそろそろ上がるよ。もっと飲みましょうよ、食べましょうよ、ほらこんなにフィッシュ&チップスが。一緒に海の香りを楽しみましょうよ。まあでもあれじゃないの、このシャーロットのこの一面でファン増えるんじゃないの、シャーロットゲームやってる側は好きになるんじゃないの。俺はまあ淡々と見てるけどさ。残念だけど油の匂いしかしないよ。うん、それに明日も仕事だからさ。うんうん、私は明日もお休みです。休みだから。めんどくせえ、嫌いだわ、めんどくせえ。帰れよお前、マジめんどくせえわベロンベロンだなこりゃ、人のことは言えねえが。それじゃ気をつけて帰ってくれよ。大丈夫です、今日は朝まで飲み明かしましますので明かしましますので、明かしましますので。そうだマスター、聞いてくださいよ、こないだ買った茶葉が全部雑草だったんですよ。こうあれなんだ、別にアーサーじゃなくてもいいんだな、こういう時って大体返さないかと思ったけど、そこは返すんだな。あ、プルプルだ。その後マスターに対するシャーロットの日頃の愚痴は夜が明けるまで続けられたという。マスターあれじゃないの、でも閉店しかあんじゃないの。赤来た、まだ頭がガンガンする。二日酔いですか。酔っ払い探偵さんよ、自業自得だぜ。大して強くもねえくせに、こんなにガバガバ酒を煽るからだ。それは良くないわ。仕方ないだろう。うん、夜通し口に付き合うなんて、酒でも入れないとやってられない。まあ夜通しはきついな、だるいな。だから言っただろ、うん、置いてけってよ。
いつもいつも決断が遅いんだお前は。確かに遅いよアーサー、気をつけて。わかってるよ、でも説教はやめてくれ。頭に響く、とにかくもう黙っててくれ。まあでもジャックがちょっと早すぎる感もあるけどね、判断は。あ、あ、違う。おはよう、アーサー。何、お前今日はお前と飲むの？ノックなしでローリーが事務所に入ってきた。普段ならノックもせずに入ってきた彼女をアーサーがたしなめるんだが、今回はそんな気力はなかった。いらっしゃい、ローリー。どうしたんだい、もう昼近いのにそんなだらしない顔して。アーサーはいつもの営業スマイル浮かべようとしていたが、どうやら笑顔を作れてはいなかったらしい。顔を作ろうとした努力は完全に無駄だったようだ。うわ、酒臭い。二日酔いか、君にしては珍しいじゃないか。まあ真面目そうだもんな。最もアルコールによる部屋に充満させている時点で取り繕う意味はほぼなかったのだが、まあちょっといろいろあってね。ローリーの依頼聞いたら終わるか。よければうちで扱ってる薬を持ってこようか。すごく効くらしくて売れ行きも良くてさ、おじいちゃんでも元気になるって評判だよ。大丈夫か、そんなマヒアが扱ってる薬って大丈夫か。ただ材料が何かはちょっと言えないんだ。ほらほらほら。ありがとう、気持ちだけもらっておくよ。ところで今日は何の用なんだい。ああ暇だから寄っただけ。あれ、君が興味を持ちそうな話を小耳に挟んだんだ。聞かせてくれよ。言いながらローリーはソファーに腰を下ろした。相変わらずここが自分の居場所であるかのような佇まいだ。刃物による連続バラバラ殺人事件だよ。グロ。最近話題だろ、今回はたった1日半で被害者が3人。3人、まさか大学教授と医師と建築士じゃないの。その件か。死刑としては世間に騒がれる前に逮捕するって躍起になってたみたいだけど、結局まあお粗末だね。ほらこの記事見てよ。まさかやられてる、ハリー。殺されたのは仕立て屋に靴磨き牛乳屋、被害者同士に接点はないみたいだけど、記事の見立て通り本当に通り魔的な犯行なのかな。新聞なんてのは大げさに書いたりもするからね、あんまり鵜呑みにしない方がいいよ。確かにね。ところでその話を振ってきたということは、今回はその件に関する依頼ということかな。あーさあ、僕が言うのもなんだけど、何でもかんでも仕事と結びつける癖はどうにかした方がいいと思うよ。まあ話をしに来ただけなんだな。だからまあアーサー、自分で操作してないなら操作してください、どうぞっていう。僕と君が顔を合わすたび、いつもいつも仕事の話っていうのも花がないと思わないかい。仲良くしようとしてんじゃん。てかちょっと待って思ったよりちょっとなんか物事のあれだから核にいかねえから、とりあえず今回はこれぐらいで切ろうかなと思うわ。じゃああざした。